お客様ようこそ、こんばんは。ペン先下向きで渡してください。寒いよそうそうそう、今寒いから仰がなくて大丈夫そう寒いではこちらからお取りします。はい、ポーズ確認します。はい、この後動画撮るよ。あら、OK です。そう、動画ね、お誕生日おめでとうございます。パチパチ。あら、どうでしたかいいね。バッチリ動画撮れたよ。ねえ、ハッピーバースデー。ありがとうございます。またお待ちしております。寒いからね、気をつけて。こちらお返しです。